をちょぼくげます。ウラプリ2021度やってるコーナー、今回は J リーグアイコニックガチャから新登場、 IM 中村健吾の守備練習やっていきたいと思います。川崎フロンターレ一筋、足元の技術はもちろんやっぱ止めて蹴るのね、サッカーの基本をそのトップまでね突き詰めた選手だと思うんで、やっぱパス技術、そしてタッチ、ファーストタッチってそこの置きどころ最高の選手ですね。中盤ボランチの選手ですが、オフェ戦決定力がねやっぱりフォワード顔負けのこの強さ、89-92、グランダーパス97によりやっぱパスがねめちゃくちゃ通ると思うんで、アシストをねガンガン狙っていきたい。ダブルタッチやることでやっぱキャンセル系入れたりね、ドリブル突破の幅が広がって、ミドルライジング、ワンタッチシュート、ワンパス、スルーパス、バックスピン、ノールクパス、この4つとのコンボでプレスレー、ボックスボックス、やはり中盤走り回って顔を出してね、いろんなとこに、そこでボール受けてもう一回受け直す、でアシスト狙ったりラストパス、そこの精度とかもね異常な選手だと思うんで、ローマンあふれる新登場した IM 中村健吾選手、早速練習していきましょう。ゴッ、いきましょう。好調健吾選手いったらやっぱねパス、アシストにやっぱゲームメイク力、そこだと思うんで、きっちりとですねいろいろやっていきたい。さあ川崎フロンターレアイコニックで登場、本当にもうレジェンド級の選手ですよね。いやー来た、ナイボー、オッケー、アシスト、まずシンプルアシスト、健吾選手とはやっぱアシストなんで、そうだね、ボールをしっかりとあそこはメッシに合わせていくスタイル。さあここ落ち着いていこう、これ、いやー、ナイボーアシストして、ガーシ、やっぱグランダーパスの精度が異常だね、通っちゃうもんね、あの辺も。さあピンポイントパス、ナイス、ここで最後アシスト、ピンポイント、さあピンポイントパス、ナイス、ここで最後アシスト。さあやはりねグランダーパス力さすが、2アシスト1試合目取り、まずはねやっぱりアシストですよね、ここでワンパイつなぎずつ最後のところもねワンパー、これ三角形良かったね、健吾選手入ることでここの連携の良さ、後半ラストのねここ良かったですね、トラップで1個持ち出してこの場合でねそこしかないといったところでね2アシスト、まだまだ中村言語パワー行きましょう。アイコニックバーでね真ん中にいるだけで、ね、連携が抜群に良くなる選手だから、ナイス、そこで引きつけれればでかい、はい、いやない、いやパスやばいマジで、はい、いやない、いやパスやばい、健吾選手はねパスの通り方マジ異常ですね、これ通すってやつ通すもんな。ソルキャンビー、あー大丈夫か、ソルキャンボーが行きたいね、反転、いやいい、行け、あーよくわかった、ずーあーもうアイムゲット。さあ健吾選手持っていく、これナイス、ここはアシスト、アシスト、健吾選手いたらねやっぱラストパスがね全部しっかりアシストになるんで精度高いから、いや画面ブロックじゃい、いやうっそ、それは寄せなかった、よいしょー、やばいパスピンポイント、よいしょー、やばいパスピンポイント、お相手がね多分そこ出せないって思ってるとこ健吾選手出せるんでね、そして通せるという強さがある、オーケー、スリーアシストのやっぱパスがすごい、健吾選手ここ中心に行きつつ、これねなかなか通せない、やっぱあそこディフェンスにかかったりそもそもねカットされたりするんで、ただ健吾選手やっぱここのワンタッチずらした後のこれがね、やっぱ通っちゃうんですよね、この選手。そして圧巻で、この3アシスト目もハーランドが出して、ここで1個ずらして、これはマジ、気持ちよすぎる。もうザ・中村健吾アシストみたいなね、パスできたんで、ここの間ね、3枚内通しましたね。気持ちよかった、まだまだ、いきましょう。パス、連携の中に自らがね、やはり得点を決める能力があるので、ダブルダッチライジングミルドだったり、いろいろ狙っていきたいね。
中村健吾選手相手に楽しいね。やっぱパスが固有張りに通っていくんですよね。なんかこう浮いたやつが、あれが気持ちいいよな。畑が最高。そう、オッケー、中村健吾、さあここからシュート、ダブルタッチ降りていく。中村健吾、さあここからシュート、ダブル、川崎フロンターレ中村健吾のね、ナイボー、オッケー、ハランス、中村健吾アシスト、中村健吾アシスト、ループパス、ドリブルもパスもね、やっぱ輝いてんね。てかあの時間でのねパスよ、さすがすげえ。今のディフェンスもナイス、取れる、ナイス、ルーベン、オッケー、ということで逆転ゴール演出、さらに先制点も。前半で先制点はね食らったんですけど、ここ健吾選手キックフェイント、さらにボディフェイントでダブルタッチ入れてからの、ここのエリア決定力が高いんで、もちろんねパス、この人めちゃくちゃ強いんですけど、自らのシュートも出ちゃう。そしてもうね87分、ギリギリの時間でのここスライド系からのループパス、インザゲ絶妙だね。まあ、現役じゃやっぱこういうパスバンバン通してからね。中村健吾クオリティがねガンガン炸裂しております。川崎 J アイコニック健吾の手、お次ラストいきましょう、ラスト IM 中村健吾いきましょう、調子普通、シャーラスト J、まあ、健吾選手をやっぱり生かしていきたいんで、真ん中でねしっかりと OK、 ここはパスカット、ここで運ぶ、これここ、いや絶妙、ロナウドのアシスト、これここ、いや絶妙、ロナウドのアシスト、剣豪フィールドですねこれ、剣豪フィールド、マジで今のはもう剣豪選手の頭の中に描かれた全ての行動、攻撃、さあダブルタッチキャンセル、うー2枚抜け欲しいな、くっ、剣豪が取っていく、これはラッキーですね、キーパー出してやめます、うわーチェフよけちゃったきたー、タイミングずらしてあげる、そうそのザー、これ入んないか、これをナイスでパスから、キャッピーポッピーポッピー、うわーアスト、神パス、そしてこれ7回で、ただ2得点絡み、パスの精度が壊れてますね、まあ、そこ通すっていうのを通せちゃうんで、本当に健吾選手ならではの見えてるコースというか、パス1本出してほしい、本当に通るんでね、スルーパス一戦がめちゃくちゃ精度高い。今回は IM 中村健吾選手の名称でした。ぜひ新アイコニックガチャ当てて使ってみてください。また皆さん使ってしまうときでね、ぜひ皆さん遊びに来てください。また勝者のバブ、ご視聴いただきありがとうございました。もしよければチャンネル登録、高評価、コメントの方もよろしくお願いします。では皆さん、また会いましょう。ドスクイプレイプー。